食べたい台湾台湾だ食べたい台湾だエキゾチックで緑あふれるお芋の形の島フルーツいっぱい優しさいっぱい南の癒しの島見たい食べたい台湾台湾だ見たい食べたい台湾だみわくわくわくお芋の形の島歴史がいっぱい友達いっぱい一番身近な島夜市、温泉、エステにスイーツだって楽しめちゃう世界の宝よ名所、旧跡、大自然ことを巡ってタイムトラベルに出かけよう新幹線でひとっ飛び見たい食べたい台湾台湾だ見たい食べたい台湾だ仲良くしてね手をつないでずっと一緒にいたいワンダ仲良くしてね手をつないでずっと一緒にいたいワンダ見たい食べたい台湾台湾だ見たい食べたい台湾